最高だった、強かった、もう優勝でいい、優勝だった。ユダ、何言ってる、落ち着け。ユダッチを見ると冷静になってしまう。それな。おじちゃん、カエラもちょうだい。マジかよ、さっきも先生に飯をおごってもらったじゃん。うるえ、食わずにやってられんか。院大臣、穴をかめ。国見と京谷は帰った。ごちそうさまでした。したじゃあ、すいません、失礼します。失礼します。おう、じゃあな。くそ、くそ。本日53回目のくそ。改弁か、うんこ野郎だな。だってクソ悔しいじゃんかよ。今回は絶対全国行けるチームになってた。まあ行ったら行ったでボコボコだったかもよ。そんなことねえし、マッキー、卑屈モードやめてください。3年生結構元気だな、もっと落ち込むのかと思ってた。試合後のミーティングの時はすげえ落ちてたけど、家に帰って一人になったらどうしようもない時間が来んだよ。元気出せよ、はじめ。眉間のシワがすげえぞ。分かっとる。沢村くんのレシーブも、坊主くんのフォローも、ヒゲくんのスパイクも、ワタッチのレシーブも、狂犬ちゃんのフォローも、トビオのダイレクトも、金田一のブロックも、あの時の全員が 120% だった。それを全部足して、あの時ちょっとだけカラスのが上だった。ちょっとだけな。それより岩ちゃんはあのトスに完璧なタイミングで入ってきてた自分を称賛するべきだ。トスもタイミングも完璧だったから余計悔しいんだ。ごもっとも。でもラスト反応したのに拾えなかった俺の方がへこんで叱るべきだね。俺の方が悔しいね。何を競ってんだ。おお、通常運転。つーかよ、帰るんじゃなかったっけ。やばい、ラーメン出る。いって、及川、本気サーブ打つんじゃねえよ。脇腹痛え。1、2年の誰か引っ張ってくればよかったな。3年だけだと人数微妙だ。休ませてやれよ。オーライ、なろ、ペドラシ、ペドラシだー、ズリー。ぼちぼち勝たさないと見回り来るぞ。みんなちょっといいかい。おい、やめろ、せっかくいい感じで終わろうとしてんだ。このまま平和に終わろうぜ。うるせえ。な、3年間ありがとう。言わんこっちゃねえよ。お前は多分じいさんになるくらいまで幸せになれない。何、いきなり何の呪いなのさ。たとえどんな大会で勝っても完璧に満足なんてできずに一生バレーを追っかけて生きていくめんどくせえやつだからな。こんな時でも悪口挟むね。でも迷わず進めよ。お前は俺の自慢の相棒で超すげえセッターだ。この先チームが変わってもそれは変わんねえ。でも戦う時は全力で倒す。
望むところだね。เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉัน